今1時25分なんですけれども、ギュインさんには、1時45分までにスカイプで入ってくださいというふうにお願いしてあるので、それまでちょっとのんびり、してですね、ギュインさんが来たら、お酒を飲みたいなと思っております。はい、T シャツね、この動画で着るのは初めてなんですけれども、おろしたてですが、アンギュリョン T シャツでございます。これ UTME で販売してますので、よかったら買ってください。リンクは説明欄に書いております。はい、プレイアイチャンネルさん、今使っているカメラは、パナソニックの GH4 です。レンズがオリンパスの 17mmF1.8、開放で使ってますね。はい、今のところ 4K 放送は絶対にないと思いますっていうことなんですけど、まあ YouTube は 4K の 60p の動画をアップすること自体はできますからね、生放送ももしかしたらあったらいいなというところですね。はい、あと30分で iPhone7 の発表会がありますけれども、まあのんびり見ていってください。ただの、まあ、大して知識もない Apple 好きのおっちゃん2人が、まあ、ギュインさんはねもっと使い込んでますけど、その Apple の生中継を見ながらうだうだ喋るっていう、それだけの話ですから、本当に詳しい情報を知りたい人はね、アスキーとかエンガジェットとか、もしくはめぐみさんとか、そういったところの生中継も、合わせて見てくれたらいいなと思います。4K60p の生ってめちゃくちゃ重そうですねっていうことなんですけど、どうなんでしょうね。普通に光回線でまともにネット環境があればね、全く無理な話ではないと思うんですけど、まあでもどうせスマホとかタブレットで見てる人も多いでしょうから、あんまり 4K でやってもそんなに意味はないかもしれないですけどね。両サイドのスピーカーやめたんですかっていうことなんですけど、いや、やめてません。今ね隠れてるだけです。ここに1個ありますし、ここにも1個ありますよ。ギュインさんの顔を可能な限りアップでお見せするためにちょっと iMac を前に出してるんですよ。それでスピーカーが隠れてるだけです。はい、ありますよスピーカー、見えるかな、ほらここにあるでしょ。でね、将来的にはですよ、次 iMac を買い替えるときは、ベサマウントモデルにして、でアームでこういう生放送のときだけこう iMac をこうグイーンとこう前の方に持ってくるとか、そういうようなことができたらいいなと思ってるんですけどね。はい、本当の気持ちさん、こんばんは。この間、月光のライブに行ってきましたよ。ギュインさんのライブですね。私行きたかったんですけど、ちょっとその日は仕事だったので残念ながら行けなかったんですが、それの前日だったか翌日だったかにちょこっとだけね、お茶して一杯だけ飲みましたけどね。はい、あら、ダリセンサーは期待したほど音よくなかった。あ、残念でしたね。お、逆にセンソール1買いましたっていう人もいますけど、はい、これをどこに置こうかな。ちょっとあんまりダラダラしすぎてもあれなので、ちょっと皆さんにお伺いしたいなと思うんですけど、あ、ちょっと録画しよう。え、何？ちょっと待って、嫌な予感がする。
うわめっちゃ嫌な予感がする。 4.2×2 10ビット時、この操作は無効です。え、どういうこと？録画できないの？え、なんで？普段ですね、生放送しながら SD カードに録画もしてるんですよ。で、今録画ボタンを押すと4×2×2の10ビットで出力してるときは録画ボタンが押せないって出ちゃうんですよね。参ったな。ちょっと困ったぞ。そう、 HDMI の出力設定が10ビットになってるので、あー、そうだ、そっか、わかった。ちょっと先日ですね、これのテストをしていたんですよ。でその時に多分 GH4 の中の設定を10ビットに変えたかもしれない。それでそのままなってるんですね。でちょっとその設定を途中で変えると生放送が止まっちゃう。あ、天野さんありがとうございます。内部収録不可ですよね。そうですよね。え、かといって今この状態でその設定を変えていいのか、変えようとしたら生放送がプチンと切れてしまうんじゃないかというのがちょっとわからないので録画は諦めます。一応アーカイブは残すんでね。YouTube って生放送があると自動的にアーカイブが残るんですよ。あ、来ました、牛員さん来ました。これはこれでいいのかな。おー、牛員さん来ました。お疲れ様です。お疲れ様です。間に合った。あ、全然余裕ですよ、まだはい、まだ本放送まで26分ありますから。はい、はい、2時から？2時からです。はい、はい、了解です。いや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 、ちょっとカメラの設定をしましょうかね、はい。うん、うん、質問やねんけど、はい、ほら、GH4 の、はい、設定をね、 HDMI 出力の設定を、はい、4×2×2の10ビットに してたんですよ今まで。いや、つい最近ちょこっとだけ、うんうん、とある機材を使うために、うんうん、でその設定にしたまんま今生放送を始めちゃったんですわ、うん、生放送始めてるんですか今？もう始まってます。はい、あ、映ってるんですか？あ、大丈夫やったはい、は始まってます、うん、あ、始まってるんや。ごめん、言ってなかった申し訳ない大丈夫です。で、でね、うん、で、じゃあそろそろ SD カードに録画もしようかなと、うん、録画ボタンを押すと、はい、10ビットの時は内部収録できません、録画できませんっていうふうにエラーメッセージ出るんですよ。10ビットの時は内部収録できます、はいはい、はい、うん、そうですね、ですよね。で、うん、その設定を今途中で変えても生放送切れないと思う？うん、いや、切れるでしょ。やっぱ切れるか。直ですよね。エルガトでやってるんですよね。そうそう。うん。うん。OBS の場合は切れないんですけど、エルガトでやってるとエルガトが切っちゃうでしょうね。やめといた方がいいよな、きっとな。はい。やめときます。うんうんうん、なので SD。10ビットで。うん。SD カードへの。うん。な、うん、SD カードへの録画はやめておきます。あ、そういうことね。だからアーカイブが。またダウンロードせなあかんってことか。そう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 、うん、はいはい。じゃあちょっと俺放送の方見よう。496人が視聴中。マジで CM 入った CM 入った今日はね、割とネットワークは安定してるっぽいので、うん、うん、あれでもなんかピントが合ってないの、あれ、
ちゃえらい髪の毛短くなりましたね。はい、そうなんですよ。あ、ピントあったかな。うん、500に超えてるとやっぱりさすがに告知すると多いですね。うん、いやもうほんでみんなやっぱりアップルの見たいんですよ、うん、なんやかんや言うて見たいんです。うん、うん、なのでついでにまあ俺らのも見とこうか。はい、うん、ですね。皆さんこんばんはです。こんばんはです。はい、ジュインサポートセンターでございます。はい。でじゃあちょっと今から、20分ちょっとあるので、はい、アップルの中継が始まるまでちょこっとお話ししたいんですけど、はいはい、デュインさんの iPhone 歴を教えてください。 iPhone 歴、まあ、スマホ歴。スマホ歴、はい、スマホ、そうですね、 iPhone3GS が初めてでした。 3GS、 はい、うん、3GS で、はい、4S、うん、で6か。そんな買ってないね、これ。あ、じゃあ割と1年おきか2年おきか。うん、毎回買う人じゃないですね。1年だけ使って買い替えるってことがほぼない感じね。ないないない。だいたい2年か3年は使うと。うん、ちょうどだからその違約金が発生しないタイミングで、うん、じゃあゲップがちゃんと払い終わるタイミングで、はい、はいはい、買えるみたいな、ね。なるほど。うん、Android を使ったことはないですね。ああ、そう。うん、で今、ごめんなさい。で今現在が iPhone6。iPhone6。うん、ということは今ほぼ2年弱使ってるわけですよね。いや、それが5S、 違うな、だいぶ後になってからなんですよ、俺がその iPhone6 を買ったのも。6を買った直後、あ、出た直後ではなく、うん、っていうことですか。うん、そうです。はいはい。うん、だからだいぶ機種ももう機種の料金金額も安くなってから、なんかクーポンみたいなやつで買ったから、はいはいはい、もう全部払い終わってる感じですね。はいはいはい。うん、ギュインさんちょっと音量上げられますか。音量上げます。はい、どうぞ。いかがでしょうか。ははは、ギュイーンとかです。あ、ちょっと待ってよ。iTunes を下げてで全体を、まだ小さいかな。あ、いい感じいい感じ。大丈夫ですか。はいはい。はい、でということは、iPhone7 ないし7 Plus が今日発表されてもすぐに買うことはない感じ。そうですね、今回は特に iPhone のことはあんま興味ないですね、ぶっちゃけね。うん、はいはいはい。で、いきなりで申し訳ないけど、うん、多分今日 MacBook Pro 出ないよ。え、出ないの。うん、出る可能性は低いっていうレポートは、はい、いろんなところで目にしてるんですけど、でも結構なもう噂で、なんとかその次の次世代 MacBook Pro の形っていうのもだいぶ我々 その頭の中でイメージが固まってきてるじゃないですか。あ、そう、うん、だしょ、だって、うん、なんとかタッチバーでしょ。そう、うん、うん、はい。でも多分今日出る可能性は極めて低いと思うよ。またこうこっそり10月とかにいつの間にか更新されてたみたいな感じになるんですかね。ね、何やったかな、10月11月ぐらいにまたなんか発表のイベントがあるとかなんとか。うん、あ、イベントするんやね、うん、ちゃんとね。そう、うん、いやでも今回もしだから今噂通りの形で出るんやったとしたら、うん、結構なモデルチェンジやと思うんですよ、 MacBook Pro としては。久しぶりやからね。うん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 、そのタッチバーだのって、そのパカッとこう MacBook Pro をこう開いた時のその見た目がまずもう全然違うわけじゃないですか、今までのと。ほう、うん、もうちょっと Windows のマシンぐらいなちょっとかっこ悪さですよ、言ったら。うーん、スタイリッシュじゃない、ね、はい、
うん、で USB もなんかなくなるんかな。USB-C に、C になる。USB-C になるかな。うん、USB-C にな C もついてサンダーボルトもつくのかな。なんか分からへんね。分からへんけど。うん。でもちょっと前までの流れとは違ったものになる。いう感覚で、感覚というかね。俺はそうなのかなと思ってますけどね。うん。うん、で今回はじゃあ目玉の iPhone7 だけかいな。と Apple Watch。ああ、Apple Watch 2ね。うん。うん。ですかね。アンソニーさんはいつからでした？iPhone。iPhone は、うん、iPhone3G。3G？ 一番最初のやつね、日本で。うんうんうん、3G、3GS、4、4S、5。全部コートロイだから、日本での初代から、5代目まで毎年買い替えてた、うん、でほぼ発売日かその翌日ぐらいに、うん、でそこで一回スパンと止まってしまって、うんうんうん、このエクスペリアに今浮気してるっていう状態、うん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 、で7は買いなんですか、アンソニーさん的には。ほぼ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 あのいやぶっちゃけ高いやんか。まあね、うん、うん、ちょっとほぼほぼもう10万近くしそうなので、うんうんうん、で今までやったらこうソフトバンクなり au で、うん、カップで買ってたんですよ、うん、はいはいはい、なんですけど、うん、今回SIM フリーで使いたいなと思っていて、はいはい、だったらアップルストアで一括で買うことになるのかなと。そうですね、うん、あもしくは、まあうん、アップルローンが使えるのかもしれないけど、まあ、あんまり使いたくないので、うんまあ、1回かなと。でも1回払いで10万近くはかなり痛いなと、うん、GH5 が控えてる中。そうですよね、うんうん、絶対俺はオリコですけどね、もうローン、うん、アップルローンしますけど、いや何やるにしてもっていうのはそれ、うん、多分その秋に出る iMac も多分買い替えるから。え秋に iMac が出ればね、うんうん、だって俺これ古いやつやもん、あの返品したから前買ったやつ。そうかそうか、そうそうそう、うん、あはんはんはん、そうなので iMac で多分オリコさんのお世話になるので、うんうん、iPhone まではちょっと嫌だなと。ああ、どうせすぐ壊れるしね、どうせ落としはあるし。 iPhone？ うん、俺 iPhone 落としてたり壊したことないけどね。あるわ5階から落としたことあるわ。いや気をつけとっても落ちるんですよ。そうね、うん、うん、はい。もうほんとね、最近携帯というものに興味がないんですよね。そうね、うん、だから今日のイベントもそのドキドキワクワク感はもう全くと言っていいほどないんだけど、うん、ないですね。まあまあ、うん、まあそうは言っても俺にとっては丸2年ぶりぐらいの iPhone なんで、その Android に浮気していたので、はいはい、まあ嬉しいっちゃ嬉しいんですよね、買うことができれば、うん、まあお見合い相手がどんな人かっていうのを今日分かるって感じでね。そうそうそう、うん、もう買うのは決まってると、うん、うん、ただ今日やっと顔、今まで顔見えなかったけど、そう、うん、そうね、どうしようかな。ただそのもともと今アンドロイドに浮気したのも、うん、iPhone6 の大きさが嫌だったからなんですよ、一番の理由は、うんうん、もうめっちゃ使いにくいっすよ6でも、うん、でしょ、6でも使いにくい、ましてや6プラスなんか絶対無理やんか。うん、頑張って何ですかこれ、バンカーリングつけて、うん、やってるんですけど、うん、それでもね、このバンカーリングに手を入れることがもうすごいね、この手の負担になるんですよ。もう右手めっちゃしんどいもん、はいはい、なんか、はいはい、うん、そうよね、うん、まあでもさすがにもうこの画面にはいい加減慣れないといけないのかなと、まあ諦めてセブンにしようかなと、うん、でかいのやつが出るんですか次。いやだからその6と同じ大きさでしょ多分セブンが。マジか、そりゃそうでしょう、
うん、SE がいいかもしれませんよ。いやだからそれが迷うのよね。うんうん、やっぱり、うん、俺やっぱね、SE 持たせてもらった時に、あ、やっぱこれでしょってなりましたもん。ああ、うん、そうやね。でかくなくていい、別に。今さ iPod Touch の一番新しいやつを使ってて、うん、はい、それが本当に快適やねん。うん、特に家に帰ってからこうソファーとかベッドで寝転びながら触るのは、うん、もうエクスペリアではなく絶対 iPod Touch やねん、はあはあはあ、ぐらいやっぱり使いやすい、うん、だから iPhone SE っていう選択肢もちょっと捨てきれないかなと、うん、誰だこれ、河津さん、 SE の2とか出ませんかねって出たら嬉しいな、それちょっと、うん、そっちでしょ、行くんやったら、うん、iPhone SE2 欲しいな、うん、でかさは求めてない、うん、そうね、あのね、 SE がちょっと分厚くなってもいいから、うん、そのバッテリーの持ちとスペックをガンガン強化して、うんうん、サクサク動くあのサイズのものが欲しい、うん、うん、そうね、うん、まあっていう本音部分と、はい、YouTuber としてはみたいないやらしい部分と、うん、頭の中で若干天秤にかかるよね。うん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 。YouTuber としてはね、やっぱ新しいものを買って、うん、うん、レビューしたいなっていうところもあるし、うん、どうせ買うんやからね。うん。うん、でも本当に SE の2代目って出るかな ？One more thing。いやいや、じゃ今夜はないと思うけど将来的にね。うん、あるでしょ。あのラインは多分一気でしょ。そうかな、あれ単発ってことはないかな。あれどうなんですかね、売れたんですかね結局。いや分からん、それはなんか、うん、ずいぶん長いことあの在庫が少なかったみたいなことは言ってたけどね。うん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 。え、公式始まってる、マジで。あら、じゃあ、Firefox を立ち上げたかな。ほんまや、に、え、2時からちゃうの？なんで？サファリを立ち上げたな。あ、なんか今音楽が流れてるだけで、ま、実際のものは始まってないみたいね。うん、説明欄にリンク貼ってますので、そちらから、Apple の中継を見ていただいて、でそれを見ながらこちらの会話も聞いてくれたらいいかなと思いますので、はい、ちょっとこっちの BGM は切りますわ。はい、だからここからはあの非常に静かなシュールな映像が続くことになりますけどね。うん、私もイヤホンでアップルの中継を見ます。どこや、どこや、キーノート、うん、俺の、 あの動画の説明欄にリンク書いてますよ。はい、俺ね iPad 4も欲しいんですよ。 iPad？ 俺だって初代 iPad mini 4ね、うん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 、今使ってるのが初代 iPad mini なんですよ。全然使えるでしょ。でも使える、全然使えるね。うん、うん、特に俺も iPad 2ですけどめっちゃ使えますもん、うんうん、そんな負荷の高いことせえへんから、うん、一番用途として多いのが、うん、Amazon プライムビデオで映画を見まくるっていうベッドの中で、うん、その使い方が一番多いかな。うん、うんうん、もうちょしばらく BGM つけとこうかな。まあこれ観客席が映ってるだけ。そう、うん、さあちょっとじゃあ飲み物を取ってきます、ね、あ、そうですね、はい、うん、私もでかThank you.
ユインさんも今日アンギュリオン T シャツ着てるんですね。聞こえてないかな。ユインさんも今日アンギュリオン T シャツですね。あ、そっか、ヘッドホンで聞いてるか分かんないんか。私は、プレミアムモルツの、カオルエールでございます。はい、戻りました。みんなのコメントも見たいから、これでも携帯でも、議員さんもアンギュリオン T シャツですね。そうです、はい、私は白の方です。うん、やっとアンフネさんが来てるところを見れました。うん、動画では初めてですね。うん、あ、樋口さん来てますね。これ、これがこっちでアップルの音こうやって出したらこっちに行きますよね。音行っちゃうから出さないでほしい。出さないですよね。うん、これで消えた。いや、もともと入ってない、この状態では。いや、静かですよ。静かですか。あ、はい、なんだ。うん、では乾杯しますか。あ、はい、ちょっと、あ、ヨイチの新しいやつか。はい、俺この夏からハイボールを飲み始めた。ああ、いいです。自分で作って、いい、なんとなくハイボールバカにしとってんけど、うん、夏は気楽に飲めてええなって感じかな。うんうんうん、うん、じゃあお疲れ様です。はい、お疲れ様です。乾杯。乾杯。樋口さんが書いてたんですけど、はい、イヤホン端子がなくなることについてちょっと喋りませんか。ああ、で、ちょっと生配信始まる前にちょっとコメント欄で皆さんにも聞いてたんですけど、うん、はいはい、結構ね、イヤホン端子がなくなることについて否定的な意見が結構多かったんですよ。うんうんうん、否定的っていうか、まあ、それマジで困ると、うん、いう意見が結構多くって、はい、俺はね、もう全然平気。俺も全然平気。うん、っていうのが、うん、まあそのね、そのアップルさんが昔からこう CD スロットをなくしたりとか、うんうん、なん かどんどんね、そう、うん、インターフェースを変えていく、変えていって、それがなんか結果当たり前になってるっていう歴史があるじゃないですか。うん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 、でそれを差し引いてもね、多分、うん、もうこれだけ無線無線の世の中で今の時音楽を聴くためにケーブルでつながってるっていうこと自体が俺おかしいと思うねん。うん、でそのもちろん有線と全く同等のまでは難しいかもしれんけど、うん、無線で音楽を聴くのが当たり前っていうのはもう本当にもう近い将来そうなるやろうなと思っていて。うんうんうん、まあ、ああそうやな、全くその否定はしないというか、そのネガティブな感情がないといえば、うん、ちょっと俺はでも嘘やったかもしれない。確かにこの iPhone の端末で音楽を聴くだけであれば全然いいんですけど、うん、そのなんやろね、その懸念してるのがやっぱりその無線で飛ばした時のその遅延ですよね。うん、でこれを楽器として使いたい時が必ず出てくるんですよ、俺は。ああ、そうね、はいはい。うん、うん、だからここの、こっちのアクションに対して音が遅延なく反応して出てきてくれるっていう状態はやっぱり有線でしか、ああ、うん、今のところ実現してないので、なるほど、 Bluetooth でも多少やっぱりディレイがなるほどあるので、音楽、それはちょっとあれかな。音楽を聴くだけやったらいいけども、音楽を作る側としてはちょっと困ると。そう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 、なるほど。
とっさにこうスタジオでドラムトラックをパパパって打って、うん、それを流しながらセッションしたりとかっていうことが、うん、なきにしもあらずやったんですよ今まで。なるほど、うん、で音楽聴くことに関してもその、うん、イヤホン端子なくすのであれば、まあ、Bluetooth 中心になりますと、うん、で、うん、Apple が、うん、APTX を搭載してくるかどうかがかなりポイントになってくると思っていて、APTX っていう Bluetooth のコーデックの種類なんですよ、うんうんうん、APTX はかなり音質が良くてレイテンシーが少ない、うん、でかつ APTX ローレイテンシーっていうさらに上位の規格があって、はいはいはい、ローレイテンシーっていうぐらい なんで多分本当に限りなく遅延がない規格があるんですよ。でそれやったら多分楽器でもいけるんちゃうかなという気がしないでもない。そうですよね、多分そこをなんとかできるからやるんやと思うんですよ、うんうん、その遅延とかを、はい、でまたそのイヤホン その端子をなくすことでいっぱい多分アップルはなんか出してくるんでしょうね、うん、そのイヤホン的なものを。そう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 、うん、で、その APTX かなんかが対応するんじゃないんですか、だからうんだと思うけど、うん、それがなかったらちょっとえマジかってなるんやけど、うん、そのだから Bluetooth で無線で聞くというのが一つの方法で、でもう一つの方法は、うん、あれですよ、そのなんだっけ、何端子だったっけ今あるの、ライトニング端子から直接デジタルで音声を引き出して、で外部の、DA コンバーター DAC につないで再生するという方法がある、はいはいはい、で、おそらくそのイヤホンのケーブルの中にうん、こうその DAC 機能を乗っけて、うん、ライトニング端子に直差しするイヤホンが同梱されるだろうと言われてるんですよ今。ああはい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 。もしくは、うん、ライトニング端子に挿して、うん、なんかちっちゃいものを挿してアダプターみたいなものをでそこにイヤホン端子を挿すっていう、はい、そのアダプターも同梱されるだろうと言われてるんですよ。なるほどなるほどなるほど。それで従来のイヤホンを使ってる人も使えますよ、ただちょっと不格好ですよねっていう感じですよ、うんうん、で一方で、うんまあ、そういう使い方があるのと、それから Bluetooth で使うためにビーツっていうブランドがあるじゃないですか、はいはい、ヘッドホンとか作ってる。でビーツが、うん、AirPods だったかな、うん、両耳、ケーブルが一切ない両耳別々の独立したイヤホン、耳栓みたいなやつね。そうそうそう、うん、最近ゴリラさんがレビューとかも教えたやつね、うん、ああいうタイプのものを出してくるんじゃないかという噂もありますけどね、うん、あもうじき始まりますね。じゃあちょっと音楽を止めて、そのねイヤホン端子をなくすことをどうやってスマートに解決するのかっていう、始まったな。先に周りを整えてからなくしてくれたら安心できるのに、それをやらないのがアップルですよね昔から。あれ牛員さん喋って、あごめん、あ聞こえる聞こえる、うん、OK です、うん、ちょっと珍しいパターンやねこれ、うん、歌ってる
これ誰の曲？全然分からへん。うん。アップルカーってアメリカではもう実用されてんの？まだやんね。うん。アップルカーやったりしてね、これ。違うな。だって見せないもんね。うん。iPhone 端末。え、もうこういうパターンな、今回。うん。おお、マジか。ちょっと今ド忘れしたけど、あのハッピー歌ってた人やんね。ハッピー歌ってきた、ハッピー歌ってた人。スイートホームアルバムあって、何だっけ、レイナード・スピナー。あ、ファレルね、ファレル、うん、ファレル・ウィリアムスですよ。じゃあギュインさん、はい、700人超えてるんですけど。お、マジですか。うん、すごいな。これちょっとね、うん、その見れてないんですよね。うん、アンソニーさんの放送画面を。はいはい。うん、ネットの関係で。ほんなコメント見れないんちゃう？コメントは携帯で見てます。あ、はいはい。うん、新しいパターンですね。今日は何か新しい発表もいっぱいあるんでしょうか。カープールカラオケ。まずは数字をやるわけですね、やっぱり。まあ、そうですね。うん。え、そうなん、この中継って、Chrome とかじゃ見れないやんか。見れないですね。Windows のサファリでも見れないんだって。え、ってか Windows でサファリって見れんの？全然わかんない。Apple Music もなんだかんだ言って有料契約してないな。Apple Music に登録して聴ける音楽っていうのが何があるのか本当に分からへんわ。いや、結構あの洋楽、俺は洋楽中心なんで、うん、満足できるレベルですよ。うん。うん。Windows でサファリ動きますけど、古いバージョンのやつでしたよ。ああ、そうなんだ。うん。Windows Edge で見れます。Windows Edge って何？なんでしょうね。ブラウザーの名前。マイクロソフト Edge って言ってる人もいる。うん。俺の方の音、アンソニーさんのとこ行ってないですよね。ね、聞こえてるよ。
あの、はい、俺が見てるアップルの、あ、それは来てない来てない。大丈夫、うん、大丈夫なんや、なんでやろ。エッジは Windows の新たなブラウザです。ちょっと Windows も多少は理解しとかなあかんのじゃないんですか、我々は。ちょっとはね。アンソニーさん Windows 使えます？いや、10年以上プライベートでは使ってない全く触ってない。うん、時々おかんにパソコンが分からへんって言われるんやけど、うん、全然教えてあげられへんもんね。あ、 Windows の場合俺完全に XP で時間が止まってるからな。そうそうそう、俺もそうです、うん、XP 最高でしょ。うん、うん、ミラーしたらバン来るの？いや、来ないと思いますけどね。まあそこは、うん、うん、リスクアセスメントですよ。そうですね。うん。あ、初めてアップルの発表会を見ましたっていう人もいるんですね。うん。うん。これ大体翌日ぐらいになったら日本語の字幕付きで日本のアップルのページにもちゃんと出るんですよ、アーカイブが。ああ、はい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 、うん、だから無理に今生で見る必要ないんですけどね、うん、まあ、一応それはネタですから。うん、ツイッターとかでギズモードをフォローしてるとリアルタイムでいっぱい説明してくれますよね、うん、そうそうそう、うん、何が？マリオが来んの？なんで？そんなこと言った？どういう意味？今画面に映ってます。画面に映ってる？うん、あ、ほんまや。あ、そっちの方がちょっと早いねんな。マリオが食べるよ、なん？マジで？それはやるやろ。あー、テイク見よった、マジか。え、何、安倍首相のパフォーマンスはここに繋がってくんの？マジでか。今まで任天堂は他ではやらんかったもんね。やっとこれでも、そうやんね、そうやんね、うん、いや、これパチパチ、これパチパチやね。これは素晴らしい、うん、めっちゃ緊張してやる。iPhone でどうやって操作するんやろ、 iPhone で。一応そのオンスクリーン上で十字キーと AB ボタンがつくんかな、いやと思いますよ。あ、通訳が入りましたね。うん、遊ぶ遊ぶ新作。これはすごい、これはあんた瀬戸さん、しかも縦やもんな、縦のまま遊べるっていうのがすごい任天堂らしいわ。なんか縦ってどういう意味？普通ゲームって横画面 iPhone 横にして横位置でプレイするのがほとんどでしょ、うんうん、あ、ほんまや、縦や。うん、多分これね、マリオはずっと勝手に進んでますね。あ、なるほど。で、片手で遊べるわけや。うん、へ、うん、任天堂さすがや。あ、コメントで翻訳してくれてる人がいる。過去30年間マリオは新しいプラットフォームに乗り続け、新しい役割を、背負い続けてきた。次のプラットフォームは iPhone。 うん、これいくらするんやろ、アプリ。
ハンバーガーを食べながらでも大丈夫、片手でできる。いやー、これはちょっとプレイ動画やってもいいな。ちょっとこれテンション上がるな。うんうん。おー、すごい。ニンテンドーがすごい。アップルがすごいんじゃない、ニンテンドーがすごい。よく決断した。そう、ニンテンドーとコラボっちゃうってことですよ。コラボっちゃうっていうか、新しいプラットフォームにしてしまうってことですよね、ニンテンドーの。300円ぐらい?500円ぐらい?800 円。マジで?じゃあ iPhone プラットフォームで任天堂のゲームがこれから出てくるんやね。イカのゲームとか。何イカのゲームって?スプラトゥーン。ああ。めぐみさん大熱狂ってこれはやるや、やるわ俺これ。あ、ちょっとあの出だしといいさ、サプライズ続きをね。うん、うーわあ、なるほどね。ゴーストか。だから誰かとゲームセンターのフレンドと一緒に競い合うことができるってことだよね。うん、俺がプレイしたゴーストを見ながらアンソニーさんがプレイできるってことですよ。へえ。俺ギュイーンとは微妙に世代が違うからさ、うん、多分ギュイーンはこんな経験ないと思うけど、うん、俺、スーパーファミコンが出た時に、うん、スーパーマリオブラザーズってスーパーファミコンやったっけ、それともファミコンやったっけ。ファミコンから始まったんですけど、スーパーマリオブラザーズ4がスーパーファミコンで一番初めて出たんです。あ、じゃあ普通のファミコン、うん、普通のファミコンが小学校半ばぐらいやってん。うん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 、そうですね。あのアンソニー家の方針でゲーム機買ってもらえなかったんやんか。おう、だからいつも友達ん家に入りだって、うんうん、マリオばっかりやってた。ドンキーコングとか。うん、だ一度もゲーム機というものを俺所有したことがないねん。あ、そうなんですね。うん、うん、だからなんかちょっとやりたいなってすごい思う今。やりましょう、ゲームしましょう。うん、教えてあげますよ。うん、面白さを、ゲームの楽しさを。でもアンソニーさんはまず任天堂のゲームが多分、アンソニーさんは多分あの合うと思う。とっつきやすいやろね。うん、うん、入っていきやすい。はいはい、はいはい、カミングスーンか。名称はスーパーマリオラン。スーパーマリオランね。うん、でだからね、その俺はその初代のスーパーマリオブラザーズで時が止まってるから、うん、そのマリオカートとかも実はやってみたいのよ。やりましょう。じゃあ、あの生放送でゲーム配信やりましょう。でかといってなんかこうプレステを買うほどではないのよ。うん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 、だからそれが iPhone でスーパー、うん、あのマリオカートとかまで多分将来的には多分あり得るやんか。うんうんうん、できたら嬉しいな。うん、いや素晴らしい。マリオカートもゼルダも、うん、エデュケーション。これはね、なんか俺らが見てもちょっとあんま分からないことなの、はい、ちょっと休憩入ります。はい、皆さん中継見といてください。任天堂は堅くなに拒んできたのに、うん、でも拒んで拒んで拒んでなんとかやっと許したのがやっぱり iPhone やったっていう、 Apple やったっていうね。これここの結びつきを本当に俺いいことやと思いますね、うん、
今めっちゃシュールな映像になってるんじゃん誰もいない、うん、あ、いやこれはウームの YouTuber たちは上がるでしょうね、いっぱいやるでしょうねこれ、うん、この教育っていうのはちょっとよくわからないね本当にね、うん、エデュケーションの ED やと思うねんけどさ、うん、ちょっと違う意味で、うん、響きが嫌やな、うん、アップル勃起不全早い早いもうちょっと後に撮っときましょう、うん、ゲーム実況で埋め尽くされますよ本当に、うん、ねえそうですよね、今の子供は iOS デバイスで Adobe アプリとか使えるし、で時代が違いすぎるよなって、すごいね、うんうん、だって写真撮れるんやもん、それだけですごいと思うよ俺、うん、うん、ちょっと氷入れ足していきます、はい、アイワーク、てか今日本の小学校とかでそのパソコンでの授業とかってどの程度進んでるんでしょうね、全然わかんないんですけど、タブレットとか活用されてるんでしょうか、そう今はゲームするのに専用機なんて必要ない時代なんやね、そうですよね、それどうですか夜市、全然飲みやすいですね、うんうん、あんまりこう匂いが来ないというか、うんうん、あっさり してるっていうか、ちょっと前の夜市に比べるとちょっと弱くなったかなっていう感じはするけどね、うん、うん、ほんまはこれもストレートの方がいいのかも、うんうん、あ、アドビマックスは見てないですね、見てないですね、うん、サブチャンネルトゥールビオンゲームズ爆弾20代前半ですけど、小学校の頃は文字入力の仕方ぐらいしか習わなかったです、あの学校でのパソコン教育ね、うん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 、マイコン教室があってね、あの一太郎をね習いましたよ、じゃあいつの話、中学生の時の話、マジで、だって俺最初会社入った時一人一台パソコンなかったでで部署に1個ワープロがあったとかそういう感じ、ああ、うん、まあそれ以外の仕事用の専用端末とかあったけど、うんうん、うん、へえ、でもなんか今は逆にスマホばっかりに慣れてて、その若い人がパソコン使いなかったりするわけでしょ、もうでもいらんくなるんじゃないですかパソコンっていうものが、ほんまに、いやでもやっぱりこうタイピングは必要なんじゃない、タイピングね、うん、タイピングもでもいらんかもしれんよ、だってあの Siri って喋って、いやそれはさすがにまだ仕事レベルではないやんか、うん、うん、MSX で練習したっていいな、エクセルとワードを教わった10代でエクセルとワードを教わった、いやそれはでかい、羨ましい本当、ね、うん、うん、
あ、来た。リンゴウォッチ。ちょっとアンソニーさんのとこと遅延があるんかな、俺が見てるキーノートと。かもね。今、うん、10秒ぐらい前にクックさんが出てきた。うん。アップルウォッチ。うん。ギュインさんはアップルウォッチに興味ありますか？ないですね。ないですね。な、俺すごいもうむちゃくちゃなこと言うけど、1万円台やったら買ってもええかなって、それぐらいの認識でしかない。うん、うんうん、そう思います、ね、あまりにも消耗品やからさ。うん、要はスマホのリモコンみたいなもんでしょ。うん、うん、高すぎ。うん、どう、時計はやっぱり男にとっての時計は、うん、うん、デジタルじゃないと思う、うん、宝石みたいなもんやからね。うん、うん、うん、リンゴ時計なら G-SHOCK 欲しいでしょ。うん、そうそう、 G-SHOCK の方がまだ欲しいかな。うん、俺ベイビー G は1個だけ持ってるけどね。うん、うん、アンソニーさんのインスタのアイコンベイビー G ですよね。ああ、そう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 、うん、うん、あれはね、ソニーの α350 っていうデジタル一眼を買った直後ぐらいに、その背景をぼかした写真を撮るのが嬉しくって、それで撮ったんですよ、うんうんうん、その時のやつをずっと使ってる。うん、今コメントで、この間道端ですれ違った人がギュインさんの話してました。すごくない、これこれすごくない、すごい、うん、そんな経験ないわ俺、羨ましいな。もう怖いわね。うん、何言われてんやほんま。うん、すごいな、時計はパテックしか興味がないとか、時計はグランドセイコー1本ですとか、結構時計好きな人がいますね。うん、まあやっぱアンソニーさんのチャンネル登録者ですからね。あ、まあね、うん、年齢層もそこそこね高いしね、うん、そこは、うん、そこはこだわりたい人が多いと思いますよ。パテックは死ぬまでに1個欲しいな死ぬ直前に買ってください。あ、200万からやからね。ああそういう仕事は、まあ、アンソニーさん、うん、あ、でも俺もあんま時計とか靴とかそういうもので語るような仕事をしてないのでね。うん、どっちかというと時計が、ん、ジョンコーヒー3333、次インセンティブ入ったらルクルト買います。まあ、なんかお給料的なものが入ったらジャガールクルトを買うと。羨ましい。A 時計なんですか？ A 時計です。 A 時計です、うん、あのマニファクチュールと呼ばれてまして、完全自社で製造してる会社ですね。うん、今何の話、ところでアップルウォッチ、まだこれウォッチ、ウォッチ、触っと暇ないっちゅうね。うん、で、俺前どっかで言ったかもしれんけど、アップルウォッチって結局そう、こういう、うん、スマートウォッチっていうのかな、はいはい、その個人情報とかうるさい会社では
はい、オフィスの中に持ち込むことすらできないのよ、うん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 、うちの会社はまず無理、うんうん、ポケモンをそれでスマホでしょ、いやなんか今画面にポケモン GO のアイコンが映ってるあそうなん、うん、ナイアンティック、うん、それをどうするの、いや俺ちょっと遅いな、ちょっともう一回遅いでしょ、一回切って、あ更新しよう、うん、OS3 の話からんわ、そうですよね、セバスチャンバックさん、ロッカーに入れて仕事してますって、そうですよね、結構そういう会社多いと思うんですよ、うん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 、スマホをロッカーに入れて執務室には持ち込めないっていう、うん、会社結構多いと思うんですよ、スキッドローのメンバーですね、え何の話セバスチャンバックあそうなん、スキッドロー、いや俺スキッドローは好きやけどメンバーの名前までは知らんわボーカルがセバスチャンバック、あそうなんやへえ、うん、スキッドローね懐かしいな、懐かしいですね大好きやった、うん、ポケモンが何なんこれ大成功を収めたって言いたいだけこれ、うん、アップルウォッチでポケモン GO、ポケモン GO、 ポケモン GO が Apple Watch でできると、うん、今始まって30分で多分丸2時間ぐらいあるので、うん、どうでしょう、多分 iPhone7 が登場するのは3時ぐらいかな、うん、うん、ワイルドソナーラックスアピアだ、どういうこと、ポケストップ、MacBook Pro はいつだろう、はいはい、多分今日はないですよ、また予想では安藤さん、ポケモン GO ちょっとでもやりました、一切、いや一切やってないんか、ダウンロードもしてない、面白くないね、うん、じゃあ今これこの動画を見てくれてる700人の方にお聞きするんですけど、うん、ポケモン GO を今現在日常的に楽しんでる人いますか、のし、のし、のし、ゼロ一二ちゃんもう寝落ちしちゃいますって、はい、おやすみなさいおやすみになっちゃい、ポケモン GO を今現在日常的に楽しんでる人はのし、のし、あ結構いるぞ、へっへっへってこれへってどういう意味、へは手下げてる、下げてるってこと、うん、あまあでもいるのはいるのね、やっぱりね、うん、うん、3日で飽きた、初日で飽きた、たまにやってる、うん、もう消した、あまあそんなもんでしょうね、うん、
やっぱいろいろこうポケモン GO の仕組みって、うん、こう地図上のそのポイントポイントにポケモンを発生させるわけじゃないですか、うん、仕掛ける側は、うん、ということはそこに人が集まる効果があるので、うん、それが例えば飲食店とか、はいはいはい、そういうところがお金を出して、ね、うん、人集めに使ったりするビジネスモデルなんですよ、そう、ね、多分ね、うんうんうん、でこの前ちょっと海の方に行ってきたんですけど、ほう、うん、そこがそういう状況になっていて、うん、みんなみんなこうすれ違う人みんな携帯の画面を見ていてポケモンをゲットしてるわけですよ。ほんで飲食店の外側玄関にはゲーム禁止みたいな貼り紙が。で俺もだからみんなやってるからなんかあんのかなと思って立ち上げてみたら、うん、すごいレアなポケモンがいっぱいいたと、うん、そういうことはありました。それはちょっと楽しかった、うん、うん、アップルウォッチ用のポケモン GO は年末までにリリース予定、うん、それまでブームが続いてるかね、うん、うん、まあ子供は楽しいかもしれんね。子供がアップルウォッチ買うか、かわいいね、そのなんていうの、そのスマホでやる以上の、ね、アップルウォッチでしかできない、うん、そのポケモン GO をやる上でのメリットがあればさ、まだ考えるかもしれへんけど、多分そんなそこまではないでしょきっと。ないですね、うん、次世代のアップルウォッチの紹介ビデオやったね今。防水ってこと、はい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 、なるほどなるほど。いやでも今までも日常生活用防水はあったんじゃないの、なかったの、あらなあかんでしょ、うん、ね、あそれはすごい、プールでも使えるのはすごいね、うん、うん、50m、 うーん、なるほど、5気圧防水ぐらいあるのかな、うん、まあまあ今回iPhone7 も防水になると言われてますからね、うん、はい、ああここは非常に重要ですね、スピーカーのところは、うん、だからエクスペリアも防水であるがゆえにスピーカーの音が良くないんですよきっと、ああはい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 、うん、内蔵スピーカーがね、うん、それを iPhone7 がどうクリアしてくれるのかなっていうのはちょっと興味あるけどね、うん、そんなに水の中に入れるわけじゃないけどやっぱりお風呂の中に持っていけるっていうのはでかいもんね、うん、うん、それでもアップルウォッチに魅力を全く感じない、感じない、まあないな、私もです、買おうとは思わないな、はい、うん、うん、くれたらつけるかもしれん、うん、誰かがくれたらつけてるかもしれんけど、うん、これアップルウォッチを買いましたっていう YouTuber って誰がいたっけ、瀬戸さんとか買ってたっけ、買っ、うん、動画はなんかいろいろ作ってた気がするけど、その後使ってる気配のある人あんまりいないよね、うん、うん、瀬戸さん買いましたよね、買いましたけど、うん、うん、でもよくつけてるのはエプソンのなんか、ああ、うん、ああ佐々木さんね、あめぐみさんも買ったのか、うん、うん、
佐々木さんはね、なんかこのアップルウォッチにすごいなんか大きな期待をしてるようなことを言ってましたけどね。正直なんか言ってたね。生活が変わるみたいなこと言ってたけど、うんうん、すごいよすごいよって言ってたよね、うん、いやでもこんだけ小さい時計の中にいろんなものを詰め込むのはそれは技術的には大変なんやろね。うん、でも悲しいかな、やっぱりデジタルで技術が進んだ時にこれが圧倒的に使えなくなるっていう未来が見えてるからね。うん、いい時計はずっと一生使えるっていうのがいいとこじゃないですか。うん、これは使えなくなるもん。ローズラックさんが書いてるように交通系カード使えればいいのに、うん、本当にこのアップルウォッチでこう、うんピッてね、電車でピッてできたらそれはちょっといいかなと思うけどね。やっぱこういうスマートウォッチはポンって触ってこうブーンってこうホログラムが出てくるようになるまでは多分俺使わない。何年先やろね。GPS ね、やっぱそのランニングとかをする時の、はいはいはい、そのまあ歩数計であったりとか、はい、そう健康管理のアプリをちょっと興味あったんですよ。うん、うん、だけどそれはね別にね Apple Watch じゃなくてそのスイスイチャンネルで紹介した Withings とかでも全然いいわけですよ。うんうんうん、全然関係ない話していいですか。はい、あのジェットさんなんで最近この Apple 嫌いになってるんですか。多分やけど、うん、ジェットさんだからもともとアップル信者じゃないでしょ。結構信者なんじゃないんですか。だってあの人は仕事でずっと使ってきてはるから、うん、そのだからその信者的 な信者的なその、うん、まあ例えば俺が持ってるようなそのアップルに対する憧れとかかっこいいとか、うん、そういうものは全くないと思うよ多分。で使いたいソフトがアップルでしかなかったっていうだけであって、でそれが最近になって別に Windows でもできることが増えたりとかしてるから別にアップルにこだわる必要がないっていうふうに思ってんじゃないの。あ、うん、いやそれならそれでいいんですけど、うん、なんかね結構叩き気味になってるような気がするんですよ。そうかな。どっちかというと嫌いやお前みたいな感じの雰囲気を感じる。あ、うん、セラミック？ジェットさん最近ラグジュアリーにしたってないもんか。嬉しくないよそれは。ジェットさん最近裸でしか動画撮ってない気がする。このバンド部分がエルメスっぽくなってるほんまに。時計のケースをセラミックで作ってるメーカーってそんなにないんですよ。うん、ラドーだったかな。ラドーっていうブランドが確かセラミックで作ってるんですけど、うん、それがあまり作られてない。うん、うん、ほんまやね。ホンガーベルトで 50m 防水って言われてもってほんまやね。そうそう、エルメスにして価値がずっとあるのかどうかですよ。
暇ですな。暇ですね。アンソニーさん、スポーツはしないですか？今は全くしないね。本当に運動不足で、うん、あの本当あのなんだっけ、ライズアップに入会して動画作りたいなっていうぐらい、ちょっと今お腹下っ腹がやばいことになってるから。マジで、うん、でもライズアップ俺ホームページ見たんよ、はいはい、ライズアップ30万って言うやんか、うん、あれね最低30万やねん。30万からやねん。でいろんなオプションがあって、ホームページ見てるだけで、うん、あこれもつけたいなって思うようなものがいっぱいあってさ、うんうん、軽く35万とか40万50万とかいくわけよ、うん、だからね、よっぽどの覚悟がいるね。あれは結局でもその結果にコミットするっていうのは、うん、コーチングが素晴らしいっていうだけ。そう、うんうん、要は叱ってくれるだけでしょ。そう、 あなたのその体調、うん、数値を逐一チェックして、ここがこうだからこうしないといけません、ダメですダメですダメですって。そう、あとはその食事、うん、何を食べていいのか悪いのかっていうのを教えてくれるんだろうね、うん、うんうんうん、そう、うん、でもほんまにコメントでもいっぱい書いてるけど、アンソニーさんスタイルいいのにって。あのね本当にね、今妊娠3ヶ月ぐらいですよ。もっと妊娠5ヶ月ぐらいかな。いや本当に、ま、マジでやばいことになってるから、うん、でほんまね、あのダイエット前と後の動画を撮りたいぐらい。ああ、うん、あかんあかんあかん。そうだから最近あの晩ご飯をコンビニで売ってる、はい、あの昔瀬戸さんも紹介していた、うん、チキンサラダって知ってる？チキンサラダ、チキンの塊1個。あ、はいはい、俺もよく食いますよ。あれがね、うん、あのなんかいつの間にか種類が増えとったんよ。今4種類ぐらい置いてるんかな、味付けによって。カレーと、そう、うんうん、あのカレー味のやつ美味しかった。美味しい、うん、そう。そう、あれを晩ご飯にそれだけとかね、うんうんうん、いうような形でちょっとずつこう食事制限したいなと思ってんねんけど、うん、サラダチキン、チキンサラダじゃないのか、サラダチキン、ね、サラダチキン、はい、サラダチキン、はい、あれはだって胸肉ですから、うん、うん、低カロリーですよ、うん、低カロリーで腹にたまる、うん、ライズアップなんか行かないでトライアンフ買いなさい。いやだからね、うん、俺最近5年後の目標っていうのをちょっと作ったんですよ、うん、でまあ箇条書きでね、5年後のありたい姿を書き出したわけですよ、うん、で、あ、ちょっとやばい、ちょっと待ってください、はい、どうした？ライズアップで痩せて維持できてる人見たことない。そうなんですか。いやでもあれで痩せるっていう成功体験をしたら維持でも維持したくなるもんじゃないんですかね。セブン、体軽なるんやろうからね、うん、セブンテインです、ありがとうございます。サラダチキンです。ね、ごめんなさい、僕買ってるのファミマなんですよ。家から徒歩3分以内にファミマが3軒あるんですよ。なのでついついファミマで買っちゃうんですけど、あんでね、その5年後の目標とか立てて、うん、5年以内にバイクに乗っていたいなと思ったわけですよ。はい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 。でそのためには、うん、バイクに乗ってかっこいいだけの、バイクに乗る資格があるだけの体型を維持してなあかんなと思って。はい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 、はい、だからやっぱあの細身のデニム、うん、ブーツ、うん、それからタイトなライダースジャケット、そう、うん、でブレない上半身みたいなね。うん、やっぱ筋力いりますからね、アメリカン乗ろうとしたらね。まあアメリカンかネイキッドか分からんけど、うん、
やっぱりこう体型の維持もせなあかんなと思って、うん、やっぱ太ってたらそうかっこ悪いですからね、バイクは。3時に iPhone7 登場っていう予想は大体当たってそうな気がするな。あ、当たってた。はい、来ましたね、うん、iPhone 来ました